フェイクニュースのところにこの記事を置いた方がいいんですけれども、フェイクニュースのところはもう少し基本的に考えようとしてたので、ちょっとこの絵柄を変えているんですけれども、この報道がですね、間違ったことを言うことによって、国民の心がですね、心とか感情が極めて大きく左右されるというようなことが続いた場合ですね、非常に慎重には構えなきゃいけませんが、やっぱり報道の自由よりかですね、やっぱ報道罪、詐欺罪ですね、報道罪というか詐欺罪なんですが、詐欺罪を報道に適用するというふうに言った方がいいでしょうね。詐欺罪を報道に適用してですね、報道も報道の自由があるから詐欺をしてもいいということではないということですね。そういうことで、例えば朝日新聞の慰安婦事件、これについてあれは詐欺罪に相当するかということを真剣に問題にしたきゃいけない。つまり世の中で吉田っていうですね、息子さんも謝ってるぐらいなんですが、言ってみればペテン師がいたわけですね。そのペテン師のことをあまりよく調べもせずに、朝日新聞という、言ってみれば後期でですね、大いにやると。そうすると日本がそれで左右されるってことになりますね。これはやっぱり詐欺罪ですよね。損害を受けた人も随分います。ですからやっぱり報道に詐欺罪を適用するっていうことを、もうそろそろ考えなきゃいけないんじゃないかと思うんですね。私の関係ではもう山のようにあるんですよ。例えば牛込柳町の鉛中毒事件、これは朝日新聞が報じたもので、今もうネットから全部消えてます。多分朝日新聞関係者が消したんじゃないかと思うんだけども、私が2007年に本書くときはもうネットにいっぱい出てましたんでね、全部それを使わせていただきましたが、結局何も根拠がないものをでっち上げて、そしてわーわー騒いで、それでいつの間にかなくなっちゃったってやつ、これもやっぱり報道詐欺罪ですよね。これによって鉛の規制なんかも厳しくなりましたし、いろんなことがありました。それからもっとひどいのでは、中東戦争の時にカメラマンが魚鳥に油原油をかけて油まみれになっている真っ黒な鳥を撮影して、そして世界中の人の感情を高ぶらせた、戦争に導いた、これやっぱ詐欺罪ですよ。あれは、カメラマン本人が、鳥に油をかけたわけですからね。日本でも似たようなのがあって、これ朝日新聞だったか NHK なんですが、サンゴが傷んでるっていうのを示すために自分が潜ってサンゴを削り、そこに X かなんか N か X かなんか書いて、それを撮影してサンゴがこんなになってるってやつ出した。それからあれですね、セックスに関係する、環境ホルモン事件の時には、これは確か NHK の記者が、相模湾に1週間ほど取材して、どうしてもメス化したオスというのが見つからなかった。で、一番最後にも引き上げようっていう時にメス化したオスを見つけた。で、それだけを報道した。これもですね、やはりほとんど詐欺罪ですね。そのまま言ったんだらいいですよ。1週間の間1万匹の魚を調べたけども1個もなかったけど、最後帰りがけに1個だけ見つけましたと。だから1万分の1ぐらいあるでしょうという放送するのと、それから、それだけを放送したらもうそれみんなそうだと思ってしまいますからね。ダイオキシンもそうですね。ダイオキシンも毒性データが全然報告されてない時にニュースステーションでダイオキシンの毒性を騒いだ。所沢事件というのがありましたが、後に私、所沢のそのニュースステーションが大々的に報道したものを調べましたら、そんなこと全くないということで、これもやっぱり報道の詐欺罪ですよね。だってこれはそのおかげでものすごい量の税金を使ってダイオキシン対策をやったわけですからね。それで各家庭にある小型焼却器も全部捨てたと、そういうようなことを社会的に行われた、これも詐欺罪ですね。僕は詐欺罪だと思います。で、この報道の詐欺ですね、ごく最近ではこのブログでも取り上げましたけれども、アメリカ大統領選挙のねじれ、アメリカの議会が今度ねじれたので政策が遅くなる、これはもうこの50年間の26回のアメリカの選挙を見るとですね、
大統領と上院と下院が揃っていたというのはたった9回、3分の1しかなくて、3分の2はまあ言えばねじれてる。しかしねじれてる方がアメリカの政治はうまくいってるんですね。レーガン大統領、それから共和党ではレーガン大統領だった、民主党ではクリントン大統領の時に比較的いいわけですが、これは両方とも完全なねじれ状態でした。それからねじれてなかった時というのはカーター大統領と、民主党ではカーター大統領、共和党ではブッシュの子供の方なんですが、全然ねじれてないのに全然政策は進まない。だからアメリカの株価がですね、選挙の後急騰したのはむしろねじれてることによってアメリカの政治がうまくいってるっていうことを、まあそれはそのこのことはですね、日本のまあ報道は全部が分かっていたけども、 NHK に対して間違った印象は、あ違う NHK じゃないや、あのアメリカの状態に対して日本国民に間違った状態を伝えようという意思がなければダメですから、これもやっぱり詐欺罪ですね。ごくごく最近のものでは、私ある地上波で1時間も取材を受けて、結局記者は絶対出せなかったのはプラスチックの環境破壊ですね。これは50年ぐらい前にプラスチックが環境を破壊するんじゃないか、分解しないで自然に残るんじゃないかつって盛んに騒いで、かなり大規模に研究が行われました。生分解性物質とか自己分解性物質ってやったんですが、結局研究を始めてしばらく経ったらプラスチックはどうも自然界で分解されるということが分かって、どうも害がないということで、1990年ぐらいにはもう消滅してしまった。その経過だけを私が言ったんですよ。別に僕の意見を言ったんじゃなくて、その経過だけを言ったんです。そしたらその今ね、マスコミが全部かかってプラスチックは環境を汚すっていうことを騙そうとしてるのに、そんなね、騙すやつをこの騙さないようにするような記事は出せないと、こう来たわけですね。ですからまあ私たちは本当もうものすごく深い深い深い誤解とそれによる感情操作を受けてるわけですね。ただ私ちょっとニュース女子という番組でちょっと私も出演してたんですが、沖縄の基地の問題、沖縄の基地の反対運動で暴力が振るわれてるのは確かなんですよ。これはもう間違いないんです。で、暴力が振るわれてるということを放送したら、日本の放送倫理委員会の BPO というところがですね、それはダメだって言ったわけですね。なぜダメだって言ったかったら、BPO の思想に反するっていうわけです。 BPO というのは基地反対なんですよ。基地反対同盟の人に関係してる人が、弁護士がBPO の副委員長だったりしてるんですからね。ですから全くその通りなんですが、まあ、そういうことで、まあ、なんて言うんでしょうかね、放送倫理委員会自身が倫理違反をするもんですからね、なかなか難しいことは難しいんですが、まあ、そういうことですね。ですからどういうふうにこれからしていけばいいかっていうのは難しい問題ですけれども、やはり一つはですね、議論をするってことですね。このままフェイクニュースが山ほど流れてて、それによって日本人の頭がどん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 違うと。今ダイオキシンなんていうのはですね、学生が知らないんですよ。なぜ学生が知らないかっていうと、ダイオキシンの報道っていうのは2004年までしか行われてないんですね。つまり全然データがない時に大いに騒いで、もう史上最大の毒物だって騒いで、1999年から2001年の間に論文がどっと出てきたわけですね。それでダイオキシンがほとんど毒性がない、人間にとっては毒性がないってことが分かった。それを受けて2004年から報道が止まった。それでダイオキシンという言葉を学生が知らないんですよ。僕ある時に、ダイオキシンは猛毒だって言ってるけど、あれは大して暴力じゃなかったってことが分かったんだと、こう環境の時間かなんかで説明したらですね、学生がダイオキシンって何ですかと来たから、あ、君ダイオキシン知らないのか、そういえばそうだと、2004年から報道されてませんからね。だから学生はその頃、まあ、例えば18だったら4歳かな、20歳で16歳ですから、それは知らないですね。ただ私たちの報道姿勢というのは本当に考えなきゃいけないわけですよ。だからそのね、2000年ぐらいに成人だった人はもうダイオキシンって言ったらもうみんな知ってる、それほど騒いだ。しかし2004年から全く報道されてない、嘘だった。これはやっぱりね、詐欺罪を適用しないとですよ、僕らの税金どうなるのっていう感じではないかと思います。大いに議論を必要とすると思います。